楽そう。だから
なところに今もうこれだけどうしたの？ああ、だからこれ汁溢れたらやばいから。ガスバーナーはそんなに離れてて、マジで野菜なの面白いな。あんなに見たのに。野菜なの。飲み物にも使える。瓶の設定したことあったね。めっちゃ痛みよう。